おはようございます。今日も天気の神事です。桜ももうそろそろ散り始めました。で、この桜が咲いてるこの公園で今日はホット君に競争の申し込みが来てました。多分相手はもう待ってます。あら、ホット疲れた。じゃあとりあえず相手に会いに行ってみましょう。ホット負けるなよ。もうおる？おっと、競争の相手がいましたよ。ほっと、ちょっと待ってな。美穂のブルボンです。皐月賞を制した日本ダービー、日本ダービーも制したとかな。美穂のブルボンがホット君に競争を申し込んできました。さあ、この春の日差しで輝いた美穂のブルボンです。ホット負けるなよ。さあ、対するホット君はちょっと疲れ気味か。ホット、やる気あると。あらら。さあ、競争の瞬間が近づいてます。さあ、ホット君の準備運動が始まりました。ホット、あんまり走って疲れるよ。競争今からよ。あらら、おっとだダメ。ホット、ホット、さあ、早くも試合前の乱闘が始まっております。ホット、ダメって。ちょっと待って、かわいそうじゃん。待てよ、そこ追って。ホットは、さあ、いよいよ競争します。美穂のブルボンにはお父ちゃんが乗ってみようと思います。さあ、美穂のブルボン対ホットくん、どっちが勝つでしょうか。よーい、スタート。ダメ、ホット、ホット、ほら、ほら、だ、うん、うん。父ちゃんの勝ち。お父ちゃんの勝ちでした。おっと、勝負になりませんでした。向こうでイノシシが鳴いてます。疲れたね、ホット、帰ろっか。持っておいで。
連れて帰ろう。はい、日本ダービー終わり。またねー。よし、ゴッド。ちゃんと連れて帰るよ。おっと、連れて帰る券持っておいて。あら、持ってきて。はい、お利口さん、じゃあ帰ろう。美穂のブルボンを公園まで持っていくのが恥ずかしくて紙袋に入れてきた父ちゃんです。こうやって公園まで連れてきました。ねえ、ね、今から帰ります。